2016年 AGA 夏の感謝祭を開催いたします。これでアビスパ福岡に多大なるご支援、そしてご声援を送っていただきまして本当にありがとうございます。あれこの最後で乱流という、まあ、そういう目標を達成できると僕は信じております。これから本当に厳しい試合が続くと思いますが、一戦一戦我々はとにかく勝つために気持ちを見せていきたいと思います。この夏横浜 F マリノスから移籍してきました、三門裕太です。自分の力を全てアビスパ福岡のために注いで、必ず残留という目標を達成できるように、頑張っていきたいと思ってますので、皆さん応援よろしくお願いします。FC東京から来ました駒野雄一です。今年の目標である J1 昇格、残留目標に頑張りたいと思います。これからもよろしくお願いします。リオオリンピックの代表に選べることになりました。福岡の代表としてアビスパ福岡の名が恥じないように精一杯、チームの目標である金メダルというメダルを取って帰ってきたいと思います。そして J1 残留という目標に、僕自身も 100% 力を注いで必ず目標を達成できるようにこれからも頑張っていきたいと思いますので、ご声援よろしくお願いします。見てては本当にいい試合どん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 してきて、あ、これは絶対また奇跡が起こる、ぜひ頑張ってください。では乾杯しますけど、厳しいこと言いませんので、ぜひもっともっとこの応援団をですね、もっともっと力強く、安倍総理のために、精一杯皆さんと一緒にやっていきたいと思います。ではご唱お願いします。乾杯。乾杯。去年からですね、この AGA を立ち上げさせてもらいまして、最初は300社を目標に始めたんですけども、1010社までできました。これは本当は僕は福岡の底力を受けました。でこれをもって今年はですね、1500を目標にしてるんですけども、もっともっと福岡の応援団をですね、強くせないかなと思います。今日は本当にお忙しい中このようにご参加をいただきまして本当にありがとうございます。皆様に感謝をさせていただきたいという趣旨もございまして、このような会を、開催させていただきました。皆さんこんばんは。時間かかることやっぱありますからですね、ということで一歩一歩そつなく皆さんと共に歩いていってですね、しっかりとサポートできたらなと思っておりますので、柔らかに今後ともよろしくお願いいたします。戦いが続いていますが、最後まで諦めず残りの16試合で J1 残留を決めたいと思います。皆さん僕たちを最後まで信じて、熱いご声援よろしくお願いします。今日はありがとうございました。今日はもう皆さん、もう素晴らしい皆様方と一緒で、と皆様と一緒に選手の皆様とこうして素晴らしい会ができましたこと、これから感謝申し上げます。アビスパの勝利を申し上げ、合わせて皆様方のご健勝をお祈り申し上げ、万歳三勝でよろしくお願いします。はい、じゃあ、万歳。万歳。万歳。